ワニ公園は大阪府平方市にある都市公園。電話に墓入口。大阪府指定史跡であることを示す石碑平方市伝ワニボ平方市東部方面に位置し、公園の東部に存する大阪府の指定文化財伝。ワニ墓の人物名、大紀都市が公園名の由来である。公園区域のみで単独の外区、ワニ公園を形成する。面積は、 約9.3ヘクタール。平方市にある公園では、山田池公園、平方、パーク、テニスコート、バレーボールコート、運動広場の有料施設や、芝生広場等の無料利用エリアがある。運動広場のグラウンドには、夜間照明が設置されている。プールを除く他の有料施設は、市外利用者の料金が倍額になるが、平方市内に在職。 在学している場合は、市内料金扱いとなる。駐車場、駐輪場は無料。夏季プール開催期間中は駐車場、駐輪場が混み合うため、公園の入り口正面にあるショーグラウンドが臨時駐車場として使用され、公園内各所に臨時駐輪場が設置される。またグラウンドテニスコートバレーボールコートを利用する場合は、団体登録、個人登録のいずれかが必要。 抽選予約終了後の秋、テニスコートは個人登録なしでも使用可能。公園内のビオトープは残存している。天然林の区画である。ありがとうございます。